ポポルブフ。イシキク父親。シバルバの主たちの一人、クチュマキクにイシキクという娘がいました。イシキクはその日からの木の話を聞くと、その木になったという実を見てみたくなりました。そしてこっそりと見に行きました。木からの木の下に来たイシキクはたくさんなっている実を見上げて言いました。この実は一体何だろう？食べたら美味しいのだろうか？それとも一つでも食べたら死んでしまうのだろうか？すると火からの実の一つに見えるふんふんあふぷんのシャレコウベは言いました。この実が欲しいのか、娘よ。欲しければ右手を出しなさい。イシキクが言われた通りに右手を差し出すと、ふんふんあふぷんのシャレコウベは唾を吐きかけました。私はこのように死んで肉もなくなって骨だけになってしまったが、私の持つ才能や力は娘や息子に受け継がれていくものだ。お前は私の唾で私の子供を授かったのだ。父親に言って私の子供を産みなさい。半年も経つとイシキクのお腹が大きくなり、父親のクチュマキクがそれに気づいてフンカメイとウクブカメイに相談しました。するとフンカメイとウクブカメイは言いました。娘になぜ子供ができたか尋ねるのだ。本当のことを言わなかったら生贄にしてしまえ。クチュマキクはイシキクにお腹の子供は誰の子かと言い詰めました。けれどもイシキクは答えませんでした。怒ったクチュマキクは4羽の耳すくに命じました。お前たち、この娘を連れて行って生贄にしてくれ。そして真相をこの火からの中に入れて持ってこい。4羽の耳すくはイシキクを抱えると生贄にするため出かけました。するとイシキクは耳すくたちに話しかけました。私を殺してはいけません。私のお腹にいる子供は火からの実を見に行ってフンフンアフプーが授けてくれた子供です。罪のない私を殺してはいけないのです。耳すくたちは困って言いました。私たちはお前の真相をこの火からに入れて持って帰れと言われているのだよ。私たちもお前を殺したくはないけれど、私たちは一体何を持って帰れば良いのだろう。イシキクは言いました。でも私の真相は私のものです。シバルバの主たちのものではありません。私の少しの血だけを
あの人たちにあげましょう。イシキックはそばにあったグラナの木を刺してミミズクたちに言いました。この木の樹液を火からに取りなさい。そして私の少しの血を混ぜるのです。ミミズクたちはグラナの木に石頭で水をつけ、その樹液を取りました。樹液は血のように赤く火からの中で真相の形に固まっていきました。ミミズクたちはしばらばの主たちのところへ戻り、火からを差し出しました。フンカメイとウクカメイたちは、それがイシキックの真相だと思ってしまいました。すっかりイシキックに騙されたのでした。しばらばの主たちがそうしている間にイシキックは地上へ逃げていきました。